え、もう始まるよ、始まる、始まる。どうぞ。OK。一応2回警告しとくっていう。ちょっとついてこないでください。リモコンさん、ちょっとついてこないでください。ついて、おめえがついてきてどっちくんだよ。君はね、志願しなく初心者。Do you know?はい、I have watched the 進撃の巨人。おお、はい。For three years. OK。おお、先生使ってくれよ、これ。でででで。って。はあ、もう。俺。ででででで。リモコンさんと風平さんが透明。違うね。あの、アイテムを持ってます。アイテムも。囚われた。ウハイヤーは。うおお前どこ行った、早くね、駆逐してやるーだーグギッえ、どこ行った、どこ行った、え、いや、あ、いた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 、え、なんでわかんの、いや、屋根使ってこいよ、いやいや、これさ、あのさ、足滑らしたら死ぬパターンだよね。マジ滑らしたらもうアイテムなしからのスタートで。なるほど。ちょっと何ついてきてるんすか。おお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  PVP オンね、なるほどね、なるほどね、なるほどね、あんた殴れねえだろ。どこ逃げんの本当に。え、俺に任せろ、これはな、まあ君ならいけるよね。よしよしよし、いやでもラガー系が出てるから、いやここで俺が巨人に食われて一回巨人化するから待ってて。あーっ、あいつ、あいつ、あいつ、建物から落ちたぞ。え、屋根より結構強いよ。死因転落死っていう。むしろ俺ちょっと今屋根の上じゃなきゃ安心できない気がするんだけど。やばい。え、誰が来た、誰が来た、え、出てきてねえよ。なんだよ。ちょっとそういうのやめてくれません。お、お前どこにいる今。俺はな、俺実はハンターだったんだ、ごめんな、隠してて。え、いや、そういうことじゃなくて、どこにいるの今。俺は気づいたら壁のそばに来ていた。ブリッツだ。3月18日。あ、俺今コンタクトにしてるんですよ。え、何そういうこと、コンタクト、コンタクト、あ、そうなの、メガネじゃないの、あれか、俺に憧れてコンタクト買っちゃったか、ついに。別に好きんだよ。ざげんね、リアルかと思った。で、ポーション拾った、安心のポーション拾ったけど使っていいですか？安心のポーション使えなくても別に。マグマ拾ったんだけど、いいんですか？なんかここら辺めっちゃ重いんだけど。何があった？そりゃね、こんな荒れ狂った土地。オブリファイン見てないから重いんだよね、めっちゃ。オブリファイン。なるほどね。なぜ重いかと思ったらこんな遠くまで見えるように。めっちゃ重い。あ、ぜひ高評価してない方はよかったらよろしくお願いします。今逃走中なんで、風配と今逃走してます。いや、あの、一緒には逃走してないよ。シャルウィーシャルウィーだ、シャルウィーだ、おー、レースだ、逃走シャルウィーの中もちなみに入っていいかな、これは、うん、っていう風配に今言っといたけど、初めて聞きました。そんな有利なルール僕に聞かせないで、一人だけ家の中に隠れようとしてたなんて僕は許せないと思いますね。言ってもうすぐ透明ポーション使っちゃうかな。へえ、俺も今日透明ポーション縛りしてんだ。初見で縛り入れるから。でピンチになった時使うっていうね。え、雲にとちゃんと持ってるっしょ。え、うん、シセルガロウの自由を。ミートミートミート、とらわれた。ミートミート。あ、すげえ、こんなところにドアが。なんかアイテムがなんかあちこち散らばってんのはない、そういう再現。巨人に襲われたっていう証拠だよ。この村にはな、村じゃねえな、これは、この町にはな、50メートルの巨人がな。あ、いるからね、ちゃんと。え、いるの？いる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 。ちょっとじゃあ、
今から 50m の巨人と会っていきたいと、せーの、思いまーす。思いまーす。はい、まああれよね、そう、うん、ちょっと話まとまってから喋ってくれません？いや、サムネがあれだから、巨人映ってるから。あ、そうなの。じゃあ俺もちょっと逃走中にサムネ撮ってこよう。何これ。何もねえや。リモコン。ん？壁の外には海があるんだよ。お前どうしてんだよ。あ、もうダメだ。あ、もうダメ。はい、はい、リスナーの皆様、リモコンは進撃の巨人分かっていません。さあ、こいつをここに叩いてやってください。あれだよな、エデンのモノマネだよな。え、エデンって言った？それモンスト。それお前マジで見てんか知らないんだけど。え、60メートルじゃないのって。なんか10メートル上がってない。60メートルじゃない。俺はな、50メートルの巨人をね、探しに行くんですよ。ふうはやさんの次のライブはいつでしょう？水曜の7時。7時って何？はい。最近あれらしいよ、時間の読み方わかんない人がいるらしい。いや、いるじゃん。あ、いる。いや、いるじゃん。もう、もう俺の、俺の通話相手に2文字の暴言ありてるから。え、ちょっと行ってみてよ。おい、いや、おい、行ってみろ。おい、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 ちょっと行ってみてくださいよ。バッキンブッセッド。オーマイガー。何が2文字だ。あ、待って待って待って、誰かいるんだけど。ふうはやさん、左フェッチだから左にいそう。いや、申し訳ない。え、申し訳ない、動き回ってる。いや、俺だって止まったら死んじゃうもん。で、俺あだ名マグロってついてるの知らない。え、今、正面向かってる？そのまま。正面？え、正面って？今、スニーク押した？ああ、押した押した。そう、今俺スニーク押した。おい、うん、絶対そうだろ、もう。え、俺だよ、今の。そうそうそう、俺、俺、俺。俺だよ、俺。なんか、いや、うん、俺、上上に、ボルト雰囲気出るよ。うんうん、俺、そうそうそう、実はさ、会社が潰れちゃってさ、何も聞いてねえよ。1億円必要なんだけど、明日までに払えるかな。あ、確率的ですか。あ、ベルトルト。待って、今ネタバレだよね。今ネタバレしちゃった、さりげなく。でもちょっとライブは見てないかな。いや、でも大丈夫だよ、ベルトルトってみんなわかるはず。もうバレてるわ。そう、もうバレてるわ。そうだ、忘れてたわ。ああ、スイッチクミスった。やばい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 。スイッチクじゃねえ、屋根のぼりミスった。あ、あれちょっとリモコンにだな、あの巨人の顔。ちょっと屋根登ってサムネ撮ろう。悪口やめてくんね。え、え、登れない登れない、やばいやばいやばい。さあ、視聴者さんのみんなね、俺の逃走を楽しみにしている。あ、ここだ。てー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 、あ、ここだ。かつて鎧の巨人が攻めてきた場所。おいおいおい、見つけちまったぜ。こいつ壁壊そうとしてる。鼻の穴が見える。ない。鼻の穴がない。熱い熱い。これも始まってますよ。さたーたーたーた。じゃあね、俺がね、進撃。あーって人いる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 。それはな、錯覚だよ。よく見てみ、いないから。ふはやライブしません。おお、人いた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 。あの 50m 巨人の近くに人いましたね。でもね、同じ景色を見るの俺はもう嫌だ。だから大回りして違うところに行ってみよう。てってって行ってみようかどう。てったったったたったったったたったったった。何そんなテンション食ってんですか。え、焼肉食えるから。まあ、お料理食えないって都市伝説あるから。ないだろ。今日勝負しようぜ。いいよ。どうやって食った量合わせんの？じゃあ、あの2皿ずつ頼んで。じゃあ皿を分けるんだよ。わった。じゃあ、なんすか。とりあえず一
一皿一緒に分割するんじゃなくて、もう一皿自分で食うみたいな。一人それでいいじゃん。でしょ？ってだから2皿頼んで1皿ずつ食い合うみたいな。ああ、ここで見つかったら俺終わりだな。あ、マジで終わりじゃん。ここで見つかったら俺今2人見てんだけど、 50m じゃなくて 60m ですってコメントがちらほらあるんですけど、え、ガチなの？ガチなの？え、 50m じゃないの？あれ 60m だっけ？ 50m とか徒競走だよ。さあ今すっごいつまらないこと言った。待って、出口あるよ。出口それ言っちゃダメでしょ。出口を あ、待って、まあ、外に海あるから。積んだ積んだら聞こう。あっ、あっ、違うんだよ、裏世界行っちゃったんだよ。ね、裏世界。そうだよ、進撃の巨人2期やるんだよね。そういえばずっとそれを楽しみにして、進撃の巨人2期始まった瞬間に進撃の巨人の実況出すんで見てください。 50m は壁ですだって。あ、そうだよ、だったら出ないもんね。頭出ないもんね。で、巨人が 60m、 うん、10m ピョって。そうだよ、 50m の巨人だったらさ、顔出ないもん。俺今、え、なんで俺たちが今を語るんだよ。今別れの時、俺昨日卒業式だった。いや俺のじゃないけどね。卒業おめでとう。いや俺じゃないって言ったよ。いやいや、どんどん先言ってよ。いや言ったよ。旅だとこの壁に登れないのって。壁には登れない。あのもっとワイヤーフックモッドがあればね、屋根に7登れるよ、うん、え、最終結構ハンターボックスの中に隠れてれば強い説あるよ。透明になって、でも今お前がそれ言ったから俺も隠れなくなった。俺それ最終手段の作戦だったね。さ、なんで口で言うかな。シュートさんそれやったからね。あ、シュートさんこの放送に来たことあんの？そう。え、どうなった？え、なんかもうずっと隠れきれてた。え、どんな会話してたの？違うんだよ。どんな会話？シュートさんはあれで通話してないよ。あ、してないの？え、なんでですか？よくないと思います、僕。まあ、そういうことや。17は卒業式、そうか。あ、16って何の日か分かる？分かる。ハッピーバースデー。おー、誰だ？おー、イッツフーハヤ。イエーイ、てか俺リモコンの誕生日知らないんだけど、待って、当てるわ。そういえば7月だよね。の何日か分かんない。14、知らないよ。21だ、21日。21は違います。まあそれを、あの、あれだよね。まあ僕はね、よく、あの、僕昔の ID 風波0316だったんですよ。で、彼は7月21だからリモコンって。ちょっと何すか、何もあったんすか。リモコン昔リモコン01っていう ID だったから。違う、それ今日の出来事だろ。ちょっとなんか、え、何すか。今日焼肉のところにね、予約の電話をしようとしたんですよ。出た。で電話番号教えてくださいって言って、出た、20分前。で俺最後の下4桁が0から始まるんですよ。で俺そのまま俺わあ、待って、死ぬ、マジで死んだ。はい、お疲れ様でした。お、よきた。お、よきた。クモの糸で回避した方がいいよ。うん、知ってる。え、クモの糸置けません、先輩。置けない？はい。死んだ？生きてますけど、死にます。ビル。一人積んでるみたい。へえ。じゃあ、俺ももうこの状況は積んだと言ってもおかしくないですね。はい、お疲れ様でした。